入ってるとどんどん降りたりもして降りちゃうので、後半の一番最初の曲はエル・マウア・ケイノという皆さん多分ご存知花祭りという題名をご存知だと思います。エル・マウア・ケイノという曲です。マウア渓谷ってこと？マウアなんですか？すいません、分かんなくなっちゃった。還暦が近くなるとだんだんいろいろと出てくるもんですか？花祭りという曲でした。続いて紹介？本も紹介？太鼓のちょっと紹介を。ボンボという太鼓です。牛の皮が貼ってあって。ボンボンって言うからボンボンっていうらしいです。雑な紹介なんですよ。ちょっとストレスで円形脱毛症になっちゃう。昔はよく昔の頭が薄いんですけど、ブラシで叩くと髪の毛が生えてくるのがありましたけど、これ見ると叩くとなくなってくるので、これ叩かない方がいいんじゃないかというので分かりました。裏はなんだ？最初は全部入る。叩いてるうちに裏はちょっと皮が違うんですね。アルパカ？あ、そうです。これ牛からだね。こっちは。牛だね。あ、リャマ。リャマだね。牛の表じゃないかな。強い。こっちが牛で、こっちは柔らかいリャマ。誰かさっき
僕はアルパカって誰かに教えた気がするけど、ミャンマーです。訂正します。チャフっていうのはチャフチャフだそうです。チャフチャフじゃないの。なんでできるんですか？ヤギの爪がこういっぱい連なってなります。はい、ということで、打楽器の関係でした。で、それでは次の曲に行きたいと思います。次の曲はヤキ・ルナという曲で、人々の悲しみという、なんか重たい題名の曲なんですけど、とてもメロディーが綺麗な曲です。ヤキ・ルナです。「
次も皆さんおなじみの曲ですね。モリエントカフェという曲。日本でコーヒールンバという題名で、ちょっとプログラムがだいぶ間違ってまして、題名で作ったもんですから、モリエントカフェという曲です。皆さん多分聞いたことあるかと思います。この曲は結構日本で有名ですよね。誰だっけ？西田幸子。恵子ちゃん、陽子ちゃん。モリエントカフェ。なんか聞いたことあるかな。あ、やっぱ結構皆さん多いですね。今までそれまでやってきた曲はボリビアとかペルーの曲やったかな。ペルーの曲やりましたね。エルゴドパサはペルーですね。アンデス地方の割と高原の方の山の上の方ですね。今の曲は南米でもベネズエラの曲ですね。割と低い方ですかね。オリエントからコーヒー豆を弾きながらというような曲です。じゃあ楽器いきますか。弦楽器の方をちょっと紹介して。はい、これチャランゴ、チャラチャラ言うからチャランゴっていうらしいですね。これ木彫りでね丸くなってまして、ちょうどウクレレぐらいの大きさなんですけれどもね。で一番最初にどう作られたんじゃないかっていうのが、要するにスペイン人にインカの人々は弦楽器を持ってなかったんです。でそこへスペイン人が攻め込んでいった時に弦楽器を持ってたんですが、同じのを作れないかということで、このアルマジロの甲羅をね使って、作ったんじゃないかというように、ちょっと音狂ってますけれど、ちょっとその後のね音がします。これ耳なんかもついてるんですよね。うまいね。なんだっけ、チャランゴって言うんです耳鳴りってやつですね。みんな。アクシです。楽紹介最後はギターですね。見慣れない楽器がたくさんある中で、これは知ってるよっていうギターです。日本では例えば演歌なんかでもよく使われますけど、こんな感じで。こんな感じですね。あとロックとかフォーク、ジャズ、いろんな使います。ボサノなんかでこう。こんな感
紹介ギターでした。チャフチャフですけど、チャフチャフっていうかチャフチャフなんですね。ボンボンっていうからボン。本当そうなんですね。チャラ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 。本当にそうらしいです。チャラチャラ。チャラチャラしてるから。でギーって言うからギター。これはまあ本当に素晴らしいですよね。で次は、の曲はワヤヤイという曲で、ワヤヤイというのは諸説あるんですけど、外国からの侵略を部族間とか外国からの侵略を受けて言葉を奪われて、ワヤヤイという言語しか与えられなかった人たちがその言葉を使って歌った自分たちの日本でいうとこのハミングみたいなもんですよね。そうです。言葉言っちゃいけない。選択柔らかくないやつね。ハミング。ワヤヤイ。伝わってない。柔軟仕上げたいですね。解説しなきゃいけないことは伝わってない。一番遅い人が向こうにいましたね。ちょっと遠いもんでちょっと伝わるのが遅くて。「
急な方がいいじゃないですか。嘘書いてる。あ、さっきも言ったよね。はい忘れてるのも。中野の花の咲く頃にという曲です。はい。曲が随分違いますね。すいません。中野というのは南米の乾燥じゃがいもですね。じゃがいも干して凍らせたり、外で凍らせて潰した乾燥保存食、中野という意味です。これはどう？日本にもありますよね。で、まあこの曲はそのじゃがいも中野の花の咲く頃にはまた男性が女性にまた会ってくださいと言ってるんですけど、まあ、女性はまあ中野の花の咲く頃にねと言うんですけど、中野は乾燥じゃがいもなので花は咲かないとなるなということです。もう二度と会えないっていう話ですね。男性が言ってるんじゃないですか。男が振られてるんじゃないですか。あ、そうだよ。だから女性がそう言ってる。ああ、男性がまた中野の花咲く頃にね。振られるのは男性のものですから。こういうのとか。曲もあるんですけど、大体なんかめめしい曲が多いんですよ。日本だとね、女性がこう寒さ来られてね、いろいろあったりするんですけど、僕は大体男性が振られるんですね。女性が自由奔放で。中野の花の咲く頃にということです。
今の2人がなんか異様な声を上げてましたけど、おかしくだったわけではない今までね歌ってた歌ってスペイン語がほとんどですから、なんか皆さんね、津田バッカってのありますけど、またスペイン語の曲になりますけれど、意味はねほとんどねわからないかと思うんですけど、歌ってる僕も意味よくわかりません。大丈夫です。津田バした時間も大丈夫なんですかね。じゃああと1時間ぐらい。そんなあとじゃあ2曲やらせていただきます。スペイン語の歌と最後に皆さんとね合唱したいと思いますんで。ツナパクタという曲です。小芋ちゃんというような可愛らしい女の子の曲。手拍子はタンタンタンこんな感じになりたいと思います。タタタンタタタンが意外と難しい。どこで入るかはそうですね。途中このハっていうのがありますんで、皆さんこう肩を痛めない程度にハってまず右手をこうやってですね、せーの、はっ、こんな感じですね。いきますからね、それが。私がこうやったら準備ですからね。こうやったら準備でハっていきますんで。痛くない方の方お願いします。油断してるときますからね。ツナパクタです。ここでも。
最後に皆さんと一緒に、歌を歌ってお開きしたいと思います。お手元に、歌詞がある歌詞ふるさとという曲を3番までいきたいと思います。本当にどうも皆さんありがとうございました。ありがとうございました。ありました。歌います。ふるさとまでやっていただきました。どうも本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。どうぞ。じゃあ、はい。